皆さんこんにちは、ペソでございます。信長の野望の革新106回目ね、やってまいりましょう。で、まあこちらの現在柏崎港をね、進行している最中ですね。で、この後はまあそのまま柴田城に向く形になるかな。まあ援軍がね、どんどんちょっと寄せてはきてるので、まあ、ここも黒川城もね、気づけば7万8000ということで、まあ、ここまで抑えたらちょっと一旦ステイになるでしょうね。で、あとは輸送か、ちょっと兵力を集めていきましょう。からもね、あの深津城からも輸送できるようになったなるんですけど、善光寺がね、多分、まあ、輸送隊だと襲撃されないんで大丈夫かな。ただ、制圧はしときたいですよね。なんでかっていうと、まあ、強制ですけどね、協定結ばせると、また技術の短縮につながりますんで、ここは破壊術しかないのか。まあ、メンバー集めるのもありですね。現在6万か。輸送しようか。2万7000ぐらい。7万残しでこんな感じですね。お任せくだされ。まあ善光寺の制圧は後々任せましょう。どうしようかな。あとは岐阜からも1万8000ぐらい。違う、嘘。もうここもね、調達はやめますので、で、誰に行かせる。ちょうどいいね。承知しました。こっちの方が若干近いんだ。はい。まあ、距離的にもそうなんでしょうけどね。さあ、そんな感じですね。では続きいきましょう。まあ4万いるんですよね、気づけば。よし。信玄さんの部隊が重いし見破ったり。あら、敵部隊壊滅しました。敵部隊壊滅。うん、白井さん取れたね。どこだっけ。そうだ、湯月城でね、取ったんでしたね。6日か。しまった。みんな入っていく入っていく。あれ黒川城のメンバー、烏山の方にね、行くんですね。はいはい。
ごめんなさい、うちのチビさんが今日は横にいらっしゃって。そうだね、だったらもうね、もっと徐々に抑えてもいいんじゃないかな。影虎さんも、ああこっちに集めてんのか。行くぞ。承知いたしました。っていうか、うん、影勝さんここにいるのに。承知しました。お任せください。途中上減った車ないので、目の前にいるのに。承知いたしました。かしこまりました。あ、そうだそうだ、ちょっとね、兵力をトレードしながら、こっちから、あ、待てよ、2万にしよう。で、こっちからも2万、よいしょ、輸送して、軍馬最大鉄砲も、6万7000で、承知いたしました。こんな感じでよろしいかな。現在今ちょっとノブカツさんで輸送中なんで、ここの、物資が整えば宇都宮の方にね。あー、どっちにしようかな。オタジオに行ってもいいね。まあここをハブにするつもりなんでしょうね。はい、身の代敵部隊壊滅しました。よし、この勢いで、うん、こっからまた出陣しちゃおう。するでしょう。
あ、そうか、サコンさんが一回捕まっちゃったから承知。で、あと足軽ね、ローラックと、うん、ああ、そうか、もう兵力がないわここは拠点的には、ああ、4万ぐらいか。やっぱりちょっと物資輸送必要やね。もう2000残しでいいんで、1万9000トンで、28で最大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 と。で、ある程度定まったら、あ、もう信勝さんも来るんで、本陣はこっちから宇都宮ですね。今度はまたちょっと分かれていかにはいかんのでね、どの道。ああ、これでよいしょ、いけるかな。まあこんなもんか。このユニは残しときましょう。かしこまりました。あ、信長さん帰っちゃったか。
さしてたから承知しました。かしこまりました。成人28、まあ来たから一応拒まないね。立石さん、あこっちは政治ですね。長宗我部家臣ですね。ほう、関ヶ原で敗れた際は幸福の使者を務めると。ほうほうほう。主家改易後は肥後星川、ああ星川じゃない、細川家に仕えた。へえ、でということで、5月でございますね。ちょっとね、スカウトができるかだけ見ときたいのでごめんなさいね。ちょっと一旦東洋、あ、2人しか今いないんだ、こっちはね。ねえ、はい、で、あとはちょっとこっち側で取れるかですね。こっちかさんは無理やろうけど。いけるな。26日か。Y さんが全然ね、うんって言ってくれないね。はい、これでようやく、もう一回行かせるか。だけど、2つこうやね、確かこれ。ですね。ね、ちょっともう一回、また、2つこうに。で、毛利さんいける。毛利さんはこれ下対、そうですね、いいか。26日やったら間に合うでしょう。国綱さん、あ、おお、ゆずきにはちょっと相性悪いけど、田尻さん、ゆりちかさん、
ああ。予測かけちゃおう。もう、うん。2万トンで273。で、全部ね。入場にしといて、貸し上げっこへ。任せあれ。人材のね、これでスカウトは手配できましたんで、で、また例のごとくね、今回ちょっとここで終わらせていただいて、内政やらね、建築やらはね、ちょっとそのまた時間かかっちゃいますからね、ちょっと終わった後に、そうちょっと手配しまして、で次回はこの状態からですね、でこっちはこの状態ですね、からやっていきたいと思います。では今回もね、ご視聴ありがとうございました。それではさよなら。